伸びしてたよ。ドッキリハウ。どうもですこちゃん。キヨキヨです。そして、はーい、おまる。いやー、時間短縮してください。時間ですね。いや、新感覚挨拶はやっぱ目指して大事大事。マンネリ化するのが一番怖いから。じゃあ、ハルバゴさん。はい。新しい挨拶ちょっと発表してください。出た、めちゃ無理。発表してください。いつものいつものあれね。いきます、いきます。お世話になる。いや僕ね、悩みがあるんですよ。あ、悩み。悩みが。悩みなんですか。悩みがありまして、最近そのスパーキーとかもずっと使ってるんですけど、ロケットで死んだり、ライトニングで死んだり、なんかこうゴブリンギャングがローリングで死んだり、なんかね、呪文に対してのストレスがすごい。ああ、わかるわ。乗ってあげるという大事大事。それを解決したいっていう企画を。もう呪文等しいですもんね。呪文だけはね。呪文なければもう自分最強だなって。そうなんです。そうなんですよ。展開みんな言ってます。思ってます。ということで今日は呪文禁止ロレール。ウィン。よくない。皆さんデッカー作ってますか？まだまだまだっすよ、当たり前ですよ。ちょっとね、これから呪文記事ガチデッキで、はい、ガチで勝てばいいんですか？勝ちますよ。はいはいはい。マテルトスケロ禁止。マテルトスケはダメです。オッケーオッケー。一応呪文なんです彼ら。スケバレはスケバレ。スケバレ、スケバレはスケバレはユニット、ユニット。あ、ユニットなんですね。組んでいきたいと思います。デッキ練り練りタイムが終了しました。結構僕自信あるデッキ付けあれ作れましたよ。本当ですか？はいはい。ハルバゴさんとかどうですか？僕はちょっともう2人とも全然倒す未来が見えてます。茶番っぽい、茶番っぽい。いやでも結構いろんなデッキの組み方がありますよこれ。確かに。何を主軸にするのか、いろいろある、いろいろある。それではじゃあ第1戦やっていきたいと思うんですけども、いきましょう。はいはい。グーパーチェスで。あ、来た。いきます。グーパーチェス。おお、1戦目清原対決。そうですね、シード。その勝者とドズル対決。グズルさん、行きましょう。行きましょう。あ、今グズル。グズル、グズル持ってる。今ちょっとビデオ判定入りますからね。ビデオ判定。それではどうぞ。ドズル対決。グズルさん、行きましょう。以上です。ほら。はい、それでは行きましょう。じゃあ始まります。さあ、どんな戦いになるのか。来た。来ました。よろしく。さあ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 、でも余裕ですね。余裕です。だって呪文ないんですよ。お互いないっすか。そうなんすね。さあどうだ。真ん中に置く。出た、エリポン。エリポン。やるな、やるな、やるな。なるほどね。でも呪文がないですからね。こういうことですよね。絶対良くなると思ったんで、ここでちゃんと。ああ、なるほどですね。ちゃんと押さえていく。なるほど。そうなりますよね。あ、これはハルバゴさんリード。さあ、かなりいいぞ、かなりいいぞ、これは。はいはい、よしよしよし。勝つ、入る。勝つ、入った。まあでもさあ、このベビードラ無視すると結構入るんですよ。ゴブリンが1体いますから。そうなんですよ、これがね、ゴブリンサクサクいくんですよ、これ。はいはい、サクサクいく。あー、うわー、ガゴブリか、その発想。わー、やっぱディガー入れてるんだ。うん、ディガー1本が主流か。これはね、防げないでしょ。これも、いや、かなり辛そうですよ。左捨てるって。はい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 。捨ててもダメだ。この巨石はない。この巨石はない。何しとんの、この巨石。本当に。この巨石はないでしょ。いや、出したな。いや、こう呪文ないから、なんか爆発できないからみたいな。なるほど、なるほど。まあまあまあ、一旦まあまあ。さあ、リポートやりたって言ったら。リポートしゃあない。はいはいはい。しかも、ハルポーさんリードですよ。若干のそうです。で、多分、ここで僕、ディガー出すと多分ギャング飛んでくるじゃん。はいはいはい。大丈夫。おー、いきなり。マジかマジかマジか。いきなりこんにちはパターン。いきなりこんにちは。いやー、かなり強い。確かに三重子も呪文に弱いから。弱いんですよ。でも結構苦しいんじゃないですか。さあ、ここであれ、でもちょっとハルバゴさん、バイスピでちゃんと押さえていく。でもエリポン結構崩しましたよ。あ、エリポンは嫌ですね。はいはいはい。ただダメージリードを取られています。鬼のようなダメージリードを取られています。俺はちょっと勝ちたいですね、ここ。で、多分角出し三重子狙ってるんですよ、どうせ今。いや、ないない。どうせ狙ってるんですよ、どうせ。おお、ディガーで抑えていく。これはちょっと苦しいんじゃないか。テクニカル、テクニカル。そうそうそう。あー、なるほど。でも、指ドラがいい。いや、これ入る、入る、入る。なんで強すぎんだ。強すぎいったみたい。入りましたね。よしよしよし。ハルパパさんのデッキは結構もう三重子ゴリゴリデッキ。やばくない、角出しが怖い。角出しが怖い。あー、来た。そうしようから。なるほどですね。
ちゃんと後ろから開けてもやられる心配ないですからね。そうなんですよ、これ確かにな。まあでもとはいえ、さあ言うの、はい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 、あ、これ結構嫌なんじゃないですか、キョスケ。キョスケさん結構嫌なんじゃないですか。ダークプリンスかなり陸行きが辛い。おっと、ここでまさかのマスケットうまく使うスタイル、スリークラウン系直し、うまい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 。まあでも、でもでも、あー、ビビドンちゃん頑張って。さあどうだ、これ結構苦しくなる。苦しそうですね、残り20秒。何がいけなかったんですかね、僕。あの、試合中に反省会するあれですね、多分あの、最初の勇敢なキョスケが、勇敢なキョスケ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 出した時にはもう時すでに。いやー、なんか、いやー、強い。いや、これはね、確かハルパムさんの勝ちですね。技ありかなって。技ありですね、これは。え、これでもドズルさんの出来気になるっすね。あ、一回ネタバレしてっから、ちょっとな。確かに。じゃあ、お互い変えてもいいです。お互い変えたらいいっす。変えます。いや、でも確かにハルパムさんうまいっすわ。確かに三重師とかってやっぱ弱いんすよね、呪文に。呪文に弱いんで。だから呪文でイライラするカードを使えば、そう、今日覚醒する。スパーキー。スパーキー。スパーキー使います。お、心理戦始まってますよ、これ。オッケーですよ、僕は。オッケーですか。最近調子いいですから、僕。確かに。参ります。お願いします。カモン。さあ、それでは観戦していきたいと思います。よろしく。よろしく。さあ、下がどうぞですよ。上がハルボさんです。絶対負けたくない。勝つ、勝つ。さあ、何のカード見えるのか楽しみですね、これ。初手が。おお、確かにザップ。これをもう、言うのでね。でも、言うのが結構削られちゃいましたね。いや、でもこれ一発入るんで。入ります。無視したら。あー、無視できないスタイル。いや、それは。でも、ディガー使わせたのが。デグーはちゃんとここで。デグー。デグーはちゃんと、ダクプリで叩き割ります。叩き割ります。わー、出た。あー、いいな。お箱。ドズルさん、今のところ、言うの。え、何でっけや、ちょっと秘密。秘密。あ、でも、ハルパムさん、さっきと一緒じゃない。ハイスピが入ってなかったっすね。まあ、さっきは。はい。おお、ちょっと改良していくスタイル。そう、改良パターンありますね。確かに、ハイスピも無視できないか。容易に攻められない。さあ、いけ。来た。よろしく。よろしく。出してきた。なるほど、なるほど。よろしく。さあ、でも、スパーキーと三重師って、やっぱ三重師の方が有利なんですよ。そうなんすか。逆サイ一気にドカッと来られた。なるほど。おお、いけ。めっちゃ珍しい。うわ、やばい。え、これハルパムさんも結構止めにくいデッキじゃないですか、これ。さあ、ここは。うわー、ダクプリで抑え。スパーキーは？スパーキーは？スパーキーは？うわー、ずるい。いやー、ずるくない。ずるい、ずるい、ずるくない。マジで、マジで。読んでますよ。すごいぞ。エリーザ、ずるい。お互い、お互い削ってますね。はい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 。はい、おー、うまい。おー、それまで押して。ターゲットを変えていくスタイル。やばいやばいやばい。おー、よし、アーサシウムの3コースト使わせた感じかな。まあでも、言うのはこの後2度刺す。言うのは2度刺す。言うのは2度刺す。出た。映画のタイトルじゃないですよ。言うの来た、言うの。いや、ちょっと待って、あのエリポンがやばいな。いや、スパーキー受けという。うわ、斬新。斬新。斬新ドン。いや、ちょっと良くないな。ちょっと確かに重いですね。いや、仕方ない。でもそれ、ドズルさんエリポン立ってますからね。うわ、マジで。うわ、ガゴムリ、確かに。ほんとすめらんない。うわ、性格悪い。性格の問題。性格の問題。オッケーオッケーオッケー。あ、で、あー、これうまいうまい。そして、さあ、カツンカツン。よし、オッケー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 。いけいけいけ、オッケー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 。さあ、おー、よっしゃ。ディガーキング行くかと思いました。今行きました、行くと思いました。いや、この三重師きついですね。いや、でもお互い三重師持ってますからね。そうなんです。ドズルさんの方がエリポン立ってるんで結構有利かもしれない。若干。そうなんです。やや有利。ただ、自陣で三重師受けれるんで。ただね、はいはい。ハルボさんの方が有利説。うわ、さあ、いけ。重っ。いけ。結果スパーキーダクプリ言うの三重師、やばやばいでしょ。ただ呪文がないから後ろの三重師が止められない。そういうことですね。そういうことか。ちょっと待って、入ってる。そういうことなんです。入ってる。しまない、しまない。いけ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 。しまない、しまない、しまない。さあ、ガンガンいけ。入ってますよ。これどうしよう。さあ、キヨキヨさんの仇。イエーイ。あー、うまい。真ん中三重師が、真ん中三重師が、いや、さすが決まらなかった。あー、ウィーン。すげー。やりました。スパーキー、スパーキーは神だわ。全然スパーキー活躍してなかった。言うので削られて終わった。言うので削られて終わった。いやー、ちょっとね、でもね、ハルパムさんのデッキ構成やっぱ上手かったっすね。面白かったっす。30なんか、僕のデッキちょっとうんちじゃないですか。よく、エリポンは絶対入れた方がいいなって思った。みんなね、やっぱ自分で削れないで。で、どうせ入れてくるんで、まあディガー入れるだろう。はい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 。で、どうせディガー来るんで、ギャングで守る。で、
で、まあ、プリプリ強いじゃないですか、今。はいはいはい。いっぱい入れときゃいいんじゃないのみたいな、ちゃんちょくでした、僕は。なるほど。まあ、プリプリはでもね、自分に弱いってわけじゃないですよ。ああ、そっか。確かにそうっすね。待って、待って、ジャイガオガとかめっちゃ強い説あるね。あ、強いっすね。ジャイガオ強い。あ、ジャイガゴ行けばよかったっすね。はい、ということで、今日出ていただきましたドズルさん、そしてハルパパさんのチャンネルリンク、動画の説明欄にね、ございますんで、ぜひとも皆さんチェックしてみてください。ドキハルでコラボしたね、動画とかも上がってますんで、皆さん、ぜひとも見てみてください。下のチャンネル登録ボタンからチャンネル登録をして、横のベルマークのね、ボタンから通知をオンにすると、明日もね、このクラノアの動画見逃さないかなと思いますんで、ぜひとも皆さんやってみてください。まだチャンネル登録、お済みでない方、ぜひともこちらのボタンからチャンネル登録していただきますと、もう私のモチベーションが、キュイーンと上がりますので、ぜひとも皆さんチャンネル登録お待ちしております。そしてこちら、ドキハルの動画ね、ございますんで、まだ見てない方、ぜひともチェックしててください。どうも、ご視聴ありがとうございました。